明治安田生命 J1 リーグ第29節横浜 F ・マリノス対湘南ベルマーレ開始4分のシーンです。湘南のチャンスシーン、自陣左サイドから山田直樹が対角線の長いボールを出すんですが、ここに反応したパク・イルギュがキックミスで、それを拾った小林がゴールに流し込むんですが、その前にオフサイドがあったとして笛が鳴ります。でこのシーンでは小林がオフサイドポジションにいたかどうかに加えて、小林の動きがパク・イルギュに影響を与えたかどうかも焦点となってきます。オフサイドを取るべきシーンだったのかどうか、皆さんに議論していただきたいと思います。さて平田さん、はい、これはツイッターでも結構反応があるみたいですね。そうですね、こちらは、オフサイドは取り上げてほしいのよねというのをいただいておりますが、はい、湘南の小林がオフサイドポジションにいたからなのか、パギ、パクイルギ選手の愛称ですけども、はい、パギのプレーに影響を与えたからなのか、そのあたりの解説が聞きたいと。だからこのシーンはまあどういうことなのかというのをまず聞きたいということみたいですけどね、はい、うん、じゃあまず第一に、はい、実際に小林選手はオフサイドポジションだったのかどうか、うん、それをちょっとラインを見て確認したいと思うんですけれども、うんうん、まあ、これを見る限りおそらくオフサイドポジションだったのは間違いないですよね、うんうん、ポジションとしては、うん、ただこれ事象としてじゃあオフサイドを取るべきかどうか、それをちょっと平田さんから感想印象を聞かせてください。オフサイドなんじゃないですか、うん、そっちのボールの方向もそのパスというかそれで行ってますからね、あの全然関係ないわけじゃないじゃないですか、はい、だからオフサイドでいいんじゃないですか。なるほどって僕は思いますけど、なんかそんなにあんまり逆に言うと疑問がないぐらいのオフサイドかなと思いますけど、はい、では続いて原さんのご意見も。オフサイドだね、はい、オフサイドで全く問題ないし、はい、あのこれがじゃあ例えば仮にキーパーには関与してないっては言えない、はい、だってあのゴールキーパーのパクも、はい、絶対あのあそこから小林が来てるから慌ててああいうふうに出てきてるんであって、はい、もし彼がいないなら自分であそこ行ってトラップして、はい、もう何でもできるけど、うんうんうん、やっぱあそこに走ってきてるから、うん、多分慌ててああいう決断をしたんだろうと思うし。なるほどって思いますけどね。手前側に例えば小林がオフサイドだとしても、この手前の山崎かなんかにボールがキュッて出てくれば、はい、それはもう、うん、あの、あっち関係ないと思うけれど、うん、あっち側にボールが出てしかもそっちに関与して走ってるっていうのはもうシンプルに、これはもうシンプルにオフサイドで問題ないんじゃないですか、うん、なるほど、うん、というお二人のご意見も伺いましたが、上川さん、あの説明の違いがある流れになってますがいかがですか。はい、あのもうお二人がおっしゃることも理解はできます。で、まあ、オフサイドポジションにいるのは確実 で、はい、でその選手がボールの方向に向かってるんでね、はい、あのオフサイドっていう考え方があるのかもしれませんけど、うん、実際今要はオフサイドポジションにいるだけではオフサイドの反則ではならないと、はい、まあ、ゴールキーパー結局これミスはしてるんですよね、プレーをね、はい、うん、でそのミスのしたプレーに要は影響を与えてるかどうか、そのオフサイドポジションにいる選手が、はいはい、ということを考えると僕は影響を与えているとは考えないと。というのもまずボールはまだオフサイドポジションにいる選手からは非常に遠いですよね、はい、であのボールにプレーはしていません。この時点で明らかに何かボールをプレーしようとしているようなこう動きもありませんよね、うん、あるんじゃないあるじゃん、だってあそこに来てるし、動いてるだけとそのボールにプレーしようとしてるじゃないですか。例えばそれは逆サイドであのタッチラインの方にね、アシスタントレフェリーの方にすごい大きな動きをしている、はい、でボールがこっちに出てきた、はい、それなら分かりますよ、はい、あの明らかにボールに向かって走ってきてゴールの方に行ってるのにこれは関与してないっていうのはそれはレフェリーインストラクターかも分かんないけどそれは違うと思う。これこれ絶対違う、違う、絶対違うじゃん、これ、はい、これだってさ、うん、だってね、これはっきり言うけどこのパクじゃないとここまでのポジションが取んないんですよ。これだからこれ取ってるからそう言うけど普通のキーパーだったらもっと後ろにいて、うん、これがどっちかつかずのポジションになるはず。でもマリノスのやり方はこういうやり方だからここにいるけど、はい、普通のキーパーだったらペナルティーエリアのあっちにいてこれどっちかなぐらいの感じにはなるパスなんですこれは、うん、はい、だからここのこれだけ見て関与これ関与してないっていう人は俺いないと思う、うん、競技規則ではまずオフサイドポジションにいる競技者が要は相手競技者にインパクトを与えているかとかってまずボールが近くにないといけない、うんうん、で考えた時にまずボールは近くじゃないですよね。え、近いんじゃない。いや、これは近いといけないです。湘南の選手がプレーはできないですよね、この距離でボールに対して。
あ、これはね、できないですね。ここだけ見たらできない。できないですよ、ね。できないけど、さっき言ったようにキーパーがどこにいるかはこのキーパーによるわけだから。そうです、そうです、そうです。ね、今はこのキーパーはここだけど、でもそれはじゃあ関与してないって見るの、これを。あ、これを関与してないって見ます。関与しないというか、キーパーのプレーに何らか邪魔をするようなインパクトは与えてない。邪魔は、でもいるだけで邪魔だよね。もうそれを言い出すとですね、例えばこの状況とは違いますけども、クロスが上がってオフサイドポジションにいると、でそのオフサイドポジションの前にディフェンスがまあ被るような形でいますよね。もうそれも全部オフサイドになっちゃうわけですよね。ディフェンスが被るような、例えば要するに後ろにオフサイドポジションに相手がいたから、あのヘディングのクリアのプレーをしに行ったんだよって話になっちゃうっていうことですかね。オフサイド、そうです、そうです。オフサイドポジションに選手がいるから俺はここでプレーしようとしたんだと。そういうのも全部オフサイドになってくるというか。であとオフサイドとするんであれば、このゴールキーパーがプレーするときに、まあオフサイドポジションの選手が動いていって挑みながらそのプレーができない。これがもうちょっとそのボールにプレーできないにしても、オフサイドポジションの選手がすごい近くに、もっと近くにいてプレーができないような状況であれば、インパクトを与えているというふうに言うこともできるんですけども、これは遠いってわけ。これは遠いっていう。まあでもオフサイドだったんでしょ、これは。あ、試合オフサイドになりました。問題ない。今見ると審判もそのアシスタントレフリーを見て、ここでミスキックの後笛吹いてますよね。でそれでいいんじゃないですか。まあ、フィールド上ではそういうふうに判断をしてますけど、でも上川さんの判断でいうと、やっぱこれはオフサイドじゃないっていう。ないっていう。これオフサイドじゃなくて、じゃあここで吹かない方が良かったっていうこと。あ、そうですね。旗が上がらない方がまずは良かったと思います。でもアシスタントレフリーは、例えばあの角度でこうその小林が走ってきて、ボールもこう来て、っていうと当然出てるからオフサイドってこれ上げたんですよね。はいはい、それも上げないで見てた方がいいってこと。そうです、そうです。おー、そういうこと、はい、これ要するにプレーに対して小林選手は関与しようとはしてると思うんです、うん、ただまだボールには挑めてないっていう状況があって、つまりそれはゴールキーパーにそんなに影響、キックミスに対しては影響を与えてないという見方になるということなんですよね。そうですね、はい、パックが出てきてね、オフサイドかどうか別として、はい、その小林が全くあの辺にフラフラしてたのが、はい、ね、フラフラしてて関係なかった、うんうんうん、それでパックが来たらミスキックして小林のとこ来たって入れました、うん、それは分かるんですよ。だけど今あのボールに対して明らかにこう、はい、あのそれ意図を持って走ってきてる人を関与してない、何メートル離れてろうが、その何メートルってかなり5メーターぐらいのところに来てるわけだから、はい、あの動き自体はやっぱ関与してると見た方が自然なんじゃないのっていう、そのもう哲学の問題かもね。で明らかにこれは関与しようとする意思があって動いてるわけだから、止まってるわけじゃないんですよ。止まってたら分かる、俺は。だけど動いてきてるのを、これをキーパーには影響を与えてないって言い切れますかったら、与えてるよねって、現場の人はみんな与えてるよねっていうのが自信あるぐらい言えるよね。だからこれをもしそういうふうに取るんだとしたら、かなりのこの説得をしてみんなに言わないと、これだ、キーパーミスですよ、ミスね。だけどやっぱ小林は影響してるっていうのが多分多くの人が考えるんじゃないかな、こっち走ってきたら。うん、そんな感じは。そうですか。多分おそらくね、いやいや、もう本当に、はい、まあそしたらちょっといろいろ考え方を我々もちゃんと伝えていかないといけないですね。これは逆に僕はお伺いしたいのは、まあ、サッカーっていうのはその判定にグレーなものはつきものじゃないですか、うん、主観というものが、うん、でこのシーンをじゃあ例えば、まあ、上川さんはこれはもうオフサイド取らないというふうに考えていらっしゃると思うんですけど、じゃあ多くのレフリーの方がこの事象に直面したときに、聞いてみよう、取る人と取らない人にやっぱ分かれますか、これは。どうですか。そう、それも聞いてみたいな。もちろん僕フィールド上でね、はい、判断しているレフリーたちのその考え方は別にそれを全く否定するつもりはないです。あくまでもこう映像を見ている上での話で、で、まあ、オフサイドになる条件っていうのはいくつかやっぱり政治が、はい、我々も正しい判定とみんなが一貫性を持って判定をすることが必要なんで、いろいろ整理はさせてもらってはいるんですけども、この状況でボールはまず近くにはないと、もちろんそのボールの方向には動いていますけどもね、で近くになくて明らかにプレーはしている状況じゃなくて、相手競技者に何かこう接触をするぐらいのこう近さでもないと。それって僕が思うには、例えば山田直樹が小林に出してるよね、これは明らかに、じゃなくて山崎にこっち側に出したボールをね、この手前側にこの山崎に出しました、だけどキーパーが早く来て、小林はあっち走ってたけど
こっち側に出したんで向こうは関係ないよねって言ったのをパクがミスキックして小林に行っちゃったっていうなら分かる、うんうん、だから向こう側にあえて出して向こうでその意図を持って走ってる人がいてこれを近くないから関与してないよねって言うんだとすると多分サッカーの感覚を全然変えなきゃいけなくて、うんうん、もうこっちの山崎の方に出してそれがパクが出てったらピョンって蹴ったら小林行っちゃったって多分そういう感じだとあそれはオフサイドにいたけど関係ないよねっていうのは分かる。これをもし本当にオフサイド取んないって言うんだったら、はい、かなりの教育とかなりの説明をしないと多分みんな納得しないような気がするね。これは、これはじゃあアシスタントレフリーもそこまで見ないといけないから明日これはまだ上げない、はい、ウェイトしてるっていうこと、はいはい、もし上げるとすればもっとそのオフサイドポジションの選手とゴールキーパーが近くて、うん、こうクラッシュしそうな、うん、その状況であればそれこそもっと早く旗を上げる必要性はあったのかなと思います。多分パックイルギュ選手が触ったぐらいで旗を上げてますよね。触ってからちょっとまあミスキックして後ろにこぼれてここら辺で上げてるんですよ ね、 ね、うん、だからオフサイドポジションの選手にボールが渡るだろうというタイミングで旗が上がってるわけですよね、うん、っていうことは今アシスタントレフェリーも今のさっき言ったような状況考えてないですよね。あそこに来て絡んだからもうオフサイドって上げてるんじゃないですか。そうです、あのもうお二人の考えの通りで、だから、ね、アシスタントレフェリーから見ると意外ともっと近くに見えるんだと思うんですよね、横の角度なんでキーパーとの、はい、この横から見てるんで蹴る瞬間がこの真横から見ると僕らが見てる角度とはだいぶ違うんだと思うんですよね。これねその審判の人どう見るか分からないけどキーパーもあそこ普通出てこないけどここまで出てきてる、うん、ペナルティエリアを出てきてる相手は全速力で追ってきてる、うん、これが関与してないよねっていう人はいないと思う。やっぱこれは関係絶対してるはずで多分彼がいなかったらもっと余裕でプレーしてますもんキーパーって。だからそれを感覚的にこれは関与してると言えないっていうか影響を与えてると言えないって言えるかっていうと影響は絶対与えてるっていうふうに見ちゃうじゃないかな多くの人は、うん、もうじゃあやりましょうよこれ。こういうのまたちょっと審判の人たち本当にそうなのかな世界中でもこれはじゃあ流すべきだったみたいになるの。いやまああのこの映像で見る限りはまあ、僕らの今まで の、 そのオフサイドの考え方からするとこれは流すべき事象だというふうには見ます。なんかこれと近いのなんか調べてやりますか。そうですね、なんかそういう事象を持ってきたり、うんうん、でこういう場合どうなる、うん、ちょっとこう余裕があるときに常にその検証じゃないけど、うん、でも現場の感じはちょっと自信あるな俺は多分みんなそう思ってると思う。だからもしそれやったらちゃんと本当にあの皆さんに理解してもらうようにしないと逆にレフェリーの方かわいそうじゃないですか。ルールにのっとってやってるのに批判されるというかみんなに納得してもらえないと逆にね現場の意見とルールはあくまで別ですからね。そうそうそう、はい、そうです。そうですね。で一応あのルールにのっとってサッカーやってるわけですから、はい、それやったらちょっともうちょっと僕らも理解したいし、はい、あの見てる方にも理解してもらえるようになんかね原さんなんかやりましょう、うん、これどうですかみたいな近いやつとか似てるやつとか、うんうん、ですね、はい、で勉強しましょう、はいはい、でこれは、まあ、このシーンに関してはオフサイドを取らなくてよかったという、はい、そうです、はい、ことでよろしいですか、うんうん、はい。オフサイドに関しては原さんじゃあまたちょっとやりましょう。まとめて深いね。深い。そうですね。深い。はい。はい、やりましょう。これだけ意見が分かれるんですから、うん、また改めてちょっと取り上げたいと思います。では最後にナイスジャッジを一つご紹介したいと思います。松本対鹿島の9分のシーンです。松本のコーナーキックのシーンです。この後のこぼれ球が高橋の元に来てそれをミドルシュートを放ったんですけれどもゴール前にいた永井がコースを変えてネットを揺らします。これがかなりオフサイドかどうか微妙なところだったんですけれどもこれをアシスタントレフェリーはしっかりと見極めてギリギリのナイスジャッジを正確に下しておりました。これは相当難易度の高いジャッジだったと思いますけれども上川さんよく見ましたね。いやもう本当にこうライン投げ下げもいろいろある中で、うんはい、すごい正確に判断してくれたと思います、うん、これはもう難しい事象ですね、はい、なんか動きで見てるときは一瞬やっぱりオフサイドかなって見えますねいう感じに思いましたもんね、うん、でもスローで見るとやっぱりちゃんとオンサイドの方にいますもんね。鹿島の遠藤がいて、うん、遠藤がこのほらシュート打たれたときその後はちょっと上がっていくじゃないですか、はい、あの一番ね、向こうだからそのタイミングとこれが通で見て打ったときだけ見るとオフサイドじゃんって思うんだけど、うん、これ違うね。違いますね。すごいこれポジションがすごい複数のポジションいいとこ見てるわ。コーナーキックから最初ゴールキーパーが前に出るんでディフェンスが後ろ一番後ろに下がるんですよね。はい、そうか。だからオフサイドラインがゴールキーパーラインが動くんです。ゴールキーパーに動く、うん、動きもすごい高度な、うん、
テクニックだというふうには思います。いやすごいファインプレーですね、はい、これは素晴らしいシーンだったと思います、はい、まあ、こういうナイスジャッジのシーンもまたたくさん取り上げていきたいと思います。さてこのコンテンツでは毎回視聴者の皆さんから取り上げてほしいシーンをツイッターで募集しております。ハッシュタグ J リーグジャッジリプレイで取り上げてとつけましてぜひ投稿してください。というわけで今回は以上となります。皆さんどうもありがとうございました、はい、ありがとうございました。